毎日キングコング43歳100人の侍さん、はい、毎日キングコングいつも楽しく見ています。ありがとうございます。梶原先生の目の前に、はい、あるものを3つ置いたらどのような反応を示すのでしょうか。まだその3つは言わないですよ、うん、まあ、3つものをこうポンポンポンと置いた時に、うん、まず何をするのかっていうのを。何をする、うん、言うじゃなくて。いや、わかんない、言うでもいいけど、この反応を見たいわけですよ。だから梶さんの反応を見たいっていう、うん、それを使うのがもうだからもう考えちゃダメよ、うん、もうパッて出たらもうすぐにパッてこう。しかも3つやろ。3つ、え、どういうこと。よう分からへんけど。もう考えない、うん、この3つを置いたらどのような反応をするのでしょうか。お答えください。これはもう考えずに、考えずに、もう急いでください。とにかく急いで、急いで3つ全部使ったらいいの。3つ全部使って使うの、はい、ルールは3つ置かれて何せ使う、使うで急いで、急ぐ、はい、考えたら、まあ、考えたらちょっと大喜利みたいになっちゃうから。いやいや、いいよ、いきますよ。え、どういうこと。置く、3つ置く、うん、ここ置くよ。こんなの持ってんの。いや、もう多分トモが持ってるから。あ、そうなん。さあ、行きますよ。一気に3つ来る、それとも1個ずつ。一気に3つ来る。え、全然よ、あれ。はい、いいよ、はい、考えないでね、はい、急いでね。お、置くのやろ。とにかく急いでね。はい、急ぐわ、うん、あ、じゃあ、こうしよう、うん、10秒で決めてやる。俺10数えるから、うん、10で、10、9、8、0でもう終わりね。5でんじゃん、そんな気にそうやったら。5秒できる、うん、いきますよ、はい、じゃあ、トモさん、はい、出してください。どうぞ。5、4、3、2、1。